はい、めちです。はい、めちです。今回これですね。東京スタイル味噌ラーメン。味噌かなこれ。ど味噌？特味噌こってり。特味噌やで。めっちゃ濃いんやろな、これ。数種類の味噌のコクに背脂を加えた濃厚スープ。絶対うまいんや。俺も味噌が大好きやねんな。醤油と味噌やで、俺絶対味噌やねん。ほんま味噌やねんな、俺。もう命令以降味噌やな、俺は。で、こちらの方が、カロリーが377キロカロリー。タンパク質 10.3g、脂質が 13.4。炭水化物が 53.9。食塩相当量が 6g となっております。これ、ど味噌って店舗なのこれ。ラーメンダイニングってなってるから、店舗あるんかなこれ。ちょっと開けてみる。よいしょ。出てきたのは後入れスープ。後入れな、これ。で、こちらは液体スープ。これも直前、食べる直前やんねんな。で、麺こんな感じ。麺こんな感じな。美味しそうな麺やな、これな。で、これ、火薬は先入れんねんな。で、入れます。火薬を入れる。あ、なんか火薬もなんか、ヘルシー？これ、なんか、もやしか、これ。なんやろ、すげえな、これ。で、俺も大好きな、コーンまで入ってる。俺めっちゃコーン好きやねんな。コーン大好き。で、あとはこれは、あれか、スープの上乗せんねんな。じゃあ、このカップの上乗せ、蓋の上乗せんねんな。オッケー。ではでは。お湯を入れて、5分ですね。ちょっと長いな、5分長いねんな、これ。で、しかも、あ、ノンフライ麺やわ。ノンフライ麺はなんかもう鉄板に美味しいってイメージ。では、5分待ちたいと思います。めちゃくちゃ楽しみです。はい、5分。5分以上戦おうかな。5分経ちました。では、開けます。よいしょ。ペロペロ。はい。この音ええ歌やな。で、液体スープ、どっち入れたいのな、先に。どっちがいいやろな。これちょっとわからないんだけど。まあ、後入れスープ入れよう、先。これな、飛ぶからいいや。いろんな場所に飛ぶからいいや。机がな、汚れんねん。なんか、行くで。ほら。入れましたと。で、次が、液体スープ。入れます。後入れやねんな。なにこれ。これ、うわ、ザン味噌やな。ザン味噌、的な感じかな。これ、よいしょ。なんか、あ、すげえ匂い。すっごい、濃い味噌の匂いしてる。よいしょ。混ぜます。うわ。これ、しっかり混ぜなあかん。しっかり混ぜな。やばい系やろ、これ。やばい系、これ。でも、混ぜにくい。ちょ、もうだから、これなんかコーンがええよな。やっぱ味噌はやっぱコーンやで、ね。いやー、もうええかな。ちょっと早すぎる。どうやろう。よいしょ。ドキドキしてまーす。もうええかな。そろそろええかな。はい。いけましたね。ではでは、ドキドキしながら食べようかな。よっしゃ。ええ匂い。では、いただきます。お疲れ様です。まず。え、これごまなんかな？これちっこいなんかあんねん。なんかあんねんな、これ。ちょっとスープかな？いきます。うわっ。めちゃくちゃ濃厚。美味しい。スープうまいな、これ。なんかな、札幌で食ったな、メーラン思い出した。では、麺いきます。ああ。うまいな、ちょ、太麺なんかな、これ。美味しい。
コーンもいきます。うん、最高。スープがバグうまい。これな、ほんま超こってり。これはこってりやわ。味噌の味がすごい。うん、うん、うん。うん。うめ。うめ。これ何や、もやしかな。あ、もやしやな。いや、だからここちょっと濃すぎるかな。俺結構濃いの好きやねんけど、好きな俺が濃いっていうぐらいがよっぽど濃いよ、これ。あの、体悪くなるんかな、僕ぐらいの濃さやわ、多分これ。ああ、これちょっと、お湯足そうかな、思うぐらい。だから、まあ、お湯まで入れんでいいけど、あの、白飯ぶっかけたよ、もう。絶対うまいもん、これ。白飯と合うで。めっちゃ合う。ああ。なんか汗出てきた。うん。あ、うめ。いや、でも少ないな、これ。もうちょっとしかないわ、これ。なんか悲しくなる。うまかっただけに。もう一回コーン食べよう。うま。コーンも最高。あ、うめ。これちょっとな、具足したいわ。具をもっと野菜たっぷりとかしたい。ほんだら、あの、この濃さが薄、弱まりそうやんか。俺、あの、味噌ラーメン食うとき、あれやね、味噌ラーメンプラスさらに俺味噌入れたりすんねんよ。それくらい味噌が大好きなんよ。で、そんな俺が濃いっていうぐらいやから、よっぽど濃いと思う、これ。どうかなこれ。みんな、感想聞きたいぐらい。濃すぎるもん。だからスープやめられへんねん、これ。絶対あかんねんけど、やめられへん。あ、もう一回できやっていいかな、スープ。いや、これ残ってるやつに、ちょっとご飯ぶっかけようかな、ちょっと。絶対うまいもん、これ。あ、もう一回。もう飲み干したらな。うん。我慢する、これ。これ食べたけど、あの、思ってる以上に濃いよ、これ。だから、要注意っていうので、白米も用意してた方がいい。ほんなら、その、ちょっと、あの、濃さが、もう、分散されるのかな。和田そう思った。めちゃうまい。